せっかく新しい服を買ったことだし、今日は目いっぱいおめかしをして出かけようっと。と思って出てきたのはいいけど、やっぱり一人じゃ寂しい。できれば主様と一緒にお出かけしたかったな。主様、このお洋服どうですか？可愛くないです？今日は肩を出してみたんですけど、ちょっと大胆？もう私だってもう大人なんですから、これくらい普通ですよ。でも主様の熱い視線気になります。ママ。そんな主様、私がいくら大人っぽいからってママはないですよ。まあ主様が将来私との赤ちゃんが欲しいって言われるのなら、前向きに検討させていただきますけど。ママ。もういきなり手なんか握られたら私照れてしまいます。え、手を握られてる？ママ。え、ちょっとこの男の子誰？なんでさっきから私の手を引っ張ってるの？ママ。だから私はあなたのママじゃないの。ほら、早く本当のママのところに戻らないと迷子になっちゃうわよ。お姉ちゃんはね、忙しいからもう行かなきゃいけないから。じゃあね、バイバイ。まだ見てる。なんで私のことじっと見てるの？私はママじゃないって言ってるのに。もうそんな目で見られたら放っておけないじゃない。ねえ、あなたもしかして迷子なの？仕方ない、私がママのこと探してあげるわ。ママ。だから私はあなたのママじゃないの。こんな若いママがいるわけないでしょ。何がどうしたら私にこんな 3,4 歳の子供ができるっていうのよ。私そんな年じゃないのに。あ、ごめん、大きな声出したのは悪かったわ。だから泣かないでね。何の手がかりもなく歩き回っても、この子の母親らしい人は見つからない。せめて名前くらいわかれば。ってな、何？急に手を引っ張って、どこに行くの？ねえ、ママを見つけたの？はあ？屋台のアイスなんて食べてる暇ないわよ。早くあなたのママを探さないと。アイシュ。わかった、わかったから泣かないの。お姉ちゃんが買ってあげるから、食べたいの選んでいいわよ。バニラ。あと、あと。一段にしときなさいよ。そんなに食べられないでしょ。食べる。はいはい。はあ、なんで私がこんな目に遭わなきゃいけないの。ショッピングするつもりが子守だなんて。さっさとこの子のママを探し出さないと、一日が子守で終わっちゃうわ。ジューチュー、チューチューも飲む。は、はい？まだアイス食べ終わってないでしょ。そんなに冷たいものばっかり食べてお腹壊しても知らないんだからね。
また?あなたね、子供だからって何でも泣けばいいと思わないの。あらあら、こんな道の真ん中で兄弟喧嘩かしら。こんな子供たちだけで親はどうしたんだろうね。そんな哀れむような目で見るならこの状況なんとかしてよ。泣きたいのは私の方よ。昔私もこうして迷子になったことがあった。寂しくて心細くて、でも迷子になった自分が恥ずかしくて助けを求めることもできなくて、寂しさの中で気づいたら口ずさんでいた歌があった。小さい頃ママが、私のママがよく歌ってくれた童謡。この歌だけは今でも自然と口をついて出る。懐かしいな。キョトンとしてどうしたの?もしかしてあなたもこの歌知ってるの?うん、ママが歌ってくれた。そっか。実はね、私も私のママがよく歌ってくれたの。過去のことなんかもう全部忘れたい、そう思っていたのに、不思議とこの童謡だけは忘れられないのよね。ね、一緒に歌おうか。よかった、こんなところにいたのね。ママ?ママ!聞いたことのある歌声がしたからひょっとしてと思って走ってきたら、よかった。ごめんね、ママが買い物に夢中でちょっと目を離したりしたから。本当ごめんね。お嬢さんがこの子を保護してくださったんですか?ありがとうございます。なんてお礼を言ったらいいのか。あー、保護というか勝手に懐かれてたというか。だからお礼なんかいりませんよ。ママ!だから私はあなたのママじゃないんだって。でもよかったわね、本当のママに見つけてもらえて。今度は迷子になるんじゃないわよ。うん、ママまた一緒に歌おうね。そうね、また歌えたらいいわね。なんだか寂しそうじゃない？はあ？ベータ、あなたなんでここに？というか、いつから見てたの？そうね、二人して仲良くアイスを食べてたあたりからかしら、イプシロンママ？え、ママじゃないって言ってるでしょ？ふん、ああ、やっと離れられてせいせいしたわ。ほんと、子守なんてせっかくの休日が台無しよ。ほら、日が暮れる前にショッピングに行くわよ。ベータ、あなたも付き合いなさい。そんな勝手に決めないでよ。